こんにちは、大井です。こんにちは、きなです。今日は2026年3月4日に行われた FC 女子アジアカップオーストラリア2026日本対チャイニーズ台北戦の試合についてチャイニーズ台北サポーターと話していきます。グループリーグ初戦の試合だね。そうだね。ちなみにこの試合はワールドカップの予選も兼ねています。6カ国がワールドカップに出られるんだね。この大会について詳しく知りたい人はこちらの動画で紹介しているので、ぜひそちらをご覧ください。この動画ではチャイニーズ台北サポーターと話していくからね。そうだね。今回はチャイニーズ台北サポーター代表のチェン君とリモートをつないでるよ。ニーハオ。ニーハオ、チェン君よろしくね。じゃあ現地のリアルな反応を教えてくれる？今日は台湾の熱気、ガンガン伝えていくね。大会の公式とか AFC だと、チャイニーズ台北って呼ばれてるけど、現地の人は台湾って言ってるの？公式な国際大会だと色々と大人の事情があってチャイニーズ台北って名前を使わなきゃいけないんだよね。でも俺たち現地の人間は普通に台湾って呼んでるよ。そうなんだ。これは初めて知ったね。じゃあ今回は台湾っていうことにするね。チェン君よろしくね。任せてください。チャイニーズ台北って長いもんね。早速台湾の現地の声を聞いていきたいんだけど、チェン君、試合前の台湾ってどんな雰囲気だったの？やっぱり現地はすごい盛り上がってたの？そうなんだよ。現地のサポーターはみんな、頑張れとか、行けって叫んでて、とにかく熱気と勢いがやばいね。気合入ってるね。でも他の動画では日本には負けるって言ってたけど、台湾のサッカーファンもマジで現実見てる人はいるよ。現地の声で結構目立つのが、日本は強すぎる。アジアでまともに戦えるのは北朝鮮くらいだって言ってる人もいた。他にはどんなこと言ってるの？日本が相手だからこそ全力でぶつかれ、でも怪我だけはするなよ。ってまるでお父さんみたいな目線で心配してる声が結構多いんだ。あと、スコア予想だと、6-0とか6-1になっちゃうかもって声も出てるね。1点は取れると思ってるんだ。6対0。ひなちゃん、それも完全に日本の強さをリスペクトしてる証拠だね。厳しい戦いになる覚悟はできてるって感じかな。まあ俺としては、スコアはどうあれ、最後まで諦めずに台湾の意地を見せてほしいって思ってるよ。全体を応援する声以外にも、現地のファンが特に注目してる選手はいるの？私も知りたい。誰かキーマンになる選手っているの？現地だと台湾の守護神、ワン・ユーティン選手への熱いエールがあるよ。うちの自慢のキーパー、日本相手にどれだけセーブできるか、みんな彼女に祈るような気持ちで声援を送ってるんだ。キーパーへの期待が大きいんだ。それとめっちゃエモい声があってさ、これはただの1試合じゃない。台湾サッカーのために努力してきた全ての人にとっての最高の瞬間だって言ってる人がいたんだよ。台湾全体の期待と応援が乗ってるんだね。ワールドカップへの切符がかかった大事なアジアカップだし、みんなで一緒に叫んで彼女たちを誇りに思おうって感じでめっちゃ団結してる。そういうの聞くと感動しちゃうね。0対0で前半終わったね。日本は1点も入れれなかったね。チェン君、前半終わった時の台湾サポーターはどんな感じだったの？それがこの時のみんながどんな感じだったかはわかんないんだ。なんでわかんないの？そういう時もあるの。とりあえず前半終わってのスタッツを見てみようか。すごいシュート数とボール支配率。こんな支配率は見たことないよ。でも0点なんだよね。かなり守備的だとシュートコースもないし点取るのも大変だよね。惜しいシーンはあったのにね。これは Google のスタッツを参考にしてるよ。でもゾーンだとシュートされたのは0本だった。確かにシュートって打たれたっけって思ったもん。じゃあ試合終了までいっちゃうね。試合は2対0でなでしこジャパンの勝利だったね。試合前は6-0とかでボコボコにされるかもって予想が多かったから、日本が2点しか取れなかったのは正直びっくりしたよ。現地のみんなはどういう反応だったの？それがさ、現地はもう、実質勝ちじゃねえくらいの勢いでめちゃくちゃポジティブなお祭り騒ぎになってるんだよ。大量失点しなければ勝ちみたいな感じだ。どんなコメントがあったの？マジで驚くよ。日本相手に2-0ならもう超強いでしょ。とか日本のガチメンツ相手に2失点なら上出来だわ。って感じで、みんな大絶賛なんだよね。ポジティブだね。試合前の悲観的なムードが嘘みたい。そうそう。中にはここ数年の日本女子代表との試合で、今回が一番最高のパフォーマンスだった。っ
って感動してるファンもいたくらいだよ。確かに、かなりのボール支配率とシュート数で2点に抑えたのはすごいことだよね。ちょっとスタッツも見ておこう。試合通してもすごいシュート数とボール支配率だね。これについて話してる人もいるの。そこもかなり話題になっててさ、シュート数31対1で2失点しかしてないのやばすぎ。って興奮してる人がいたよ。普通なら2桁得点されてもおかしくないくらい攻められてたのに、2点でしのぎ切ったってことで、台湾すげえってなってるんだ。31本シュート打たれて日本はすごいってなるか。まさにそこ、現地のファンもディフェンス陣とキーパーをベタ褒めしてるんだよね。具体的にどんな声が上がってるの？例えばね、ワンユーティンはマジで鉄壁だ。って、キーパーを神扱いしてるコメントが目立ってたよ。ナイスセーブ。って称賛する声が多かった。鉄壁。試合前にもみんなから期待されてたもんね。2点取られたけど期待に応えたプレーだったんだね。そうそう。あとチーム全体の守備についても、ボール支配率 10% で、ドン引き防衛戦術が大成功した。とか、最後までめっちゃ集中してて守備が素晴らしかった。って声があるんだ。台湾の選手が11人ペナルティーエリアまで戻ってるシーン何度もあったね。確かに前は誰も残ってなかったよね。格上相手にどう戦うか、チーム全体で腹くくって泥臭く体張ったのがファンにもしっかり伝わってるんだよね。だからこそ、負けたけどみんな、守備マジで最高だった。お疲れ様。って誇らしく思ってるんだ。逆に厳しい意見とかはなかったの？いくら日本相手とはいえ、負けは負けだもんね。怒ってる人とかいなかった？葵さんひなちゃん、そこなんだよね。やっぱり全員が手放しで喜んでるわけじゃなくて、お祭り気分の裏で、超冷静で辛口なファンも結構いるんだよ。やっぱりいるんだ。どんな厳しいコメントがあったの？例えば、結果じゃなくて内容を見ろよ。シュート1本しか打ててないし、それもいいチャンスじゃなかっただろ。って攻撃の形が全く作れなかったことをバッサリ切る意見とかね。それから、日本が手加減してくれただけだろ。とか、負けたのにこんな結果で満足しててどうするの？って冷や水を浴びせるようなコメントもあったよ。日本は手加減してないと思うよ。中にはストレートに恥ずかしいって一言だけ吐き捨ててる人もいた。そういう人もちゃんといるんだね。マジでそれ、現状に満足しちゃダメだ。もっと上を目指せるはずだ。っていう、ガチ勢ならではの悔しさの裏返しなんだよね。上を目指していかないとね。あと女子が日本に2点差で負けたことに対して、これ、もし台湾の男子代表が日本とやってたら20-0で負けてるぞってコメントがあったよ。20対0？男子代表に対して厳しくない？女子代表が2失点で耐え抜いたのを褒めるために、あえて男子代表を引き合いに出して落としてるんだよね。他国からのコメントもあったんでしょう？香港のファンからのコメントだと思うんだけど、香港の男子代表みたいに自分の実力もわからず強豪相手に打ち合ってボコボコにされて恥をかくより、今回みたいにドン引きでしっかり守りきった方が絶対マシ。って語ってる人もいたよ。日本対香港は E1 で6対1だったね。じゃあ最後に、この試合を終えて、次に向けてなんて言ってるの？日本戦は終わったけど、グループリーグはあと2試合あるもんね。現地のファンはもう気持ちを切り替えてるのかな？そこは台湾サポーター、マジで切り替え早いよ。もう完全に次の試合を見てるからね。日本の次の相手がインドだから台湾の相手はベトナムだね。そう次はベトナムなんだけどさ、日本の圧倒的な強さはもう仕方ない。今回しっかり守った経験を生かして、次のベトナム戦で絶対に勝ち点を取ろう。って感じで、めっちゃ前向きにまとまってるんだよね。なるほど。日本戦でしっかり耐え抜いた自信を持って、次で勝負に出るぞっていうプランなんだね。そうそう。このまま前進し続けよう。とか、次の試合でポイント獲得だ。って熱いコメントばっかりだよ。ちなみにベトナムはインドに2対1で勝って現在2位だね。次の試合頑張ってね。台湾の目標は準決勝進出だからね。チェン君、今日は現地の熱い声を聞かせてくれて本当にありがとう。チェン君ありがとう。こちらこそありがとう。ダージャハオ。31本もシュート打って2点だったね。確かだゾーンのスタッツだとシュート30本でボール支配率 90% だったよ。これだけ見ると2対0が不思議なぐらいだね。代表戦以外であんなに守られた相手と試合することないから難しいよね。本当にすごい守ってたよね。アジアではこういう試合が多くなっちゃうだろうね。インド戦もベトナム戦もこうなのかな。その可能性は高いと思うな。これが現在の順位表だよ。次に本とベトナムが勝てばグループリーグ突破が決まるね。でも日本は1位突破してもらいたいから、残り2試合勝ってほしいね。一応日程も確認しておくと、
7日に10時にインド戦、10日18時にベトナム戦だね。見る方としてはすぐ試合で嬉しいけど、選手は大変そうだね。台湾戦は36度の中試合してたしね。36度って暑すぎでしょ。でもインド戦は夜だしそこまで暑くないんじゃない？オーストラリアと日本の時差が1時間だから、パース3月7日19時の気温は28度だね。台湾戦よりは涼しいね。インド戦も応援するよ。日本頑張れ。ご視聴ありがとうございました。皆さんインド戦は何対何になると思いますか？コメントに予想書いていってくださいね。ご視聴ありがとうございました。